なんと、ハイサイリスナーの女性リスナーの方ですね。はじめまして。ね、一人で釣りしに来てるんですよね、なんか旅行に。はい。餌は餌何使ってるんですか？磯目。染めみたいな、もっと細い5回みたいな磯目。 5回。あ、なるほど。死んでます多分。すごいですね、これ一人で来るぐらい好きなんですね、釣りが。好きです。へえ。この時から釣りして。おー、じゃあハイサイの釣り動画も。もうほぼ全部見てます。マジですか。ありがとうございます。へすごいな。好きです。仙台でよく釣りして。あ、仙台でやってます。沖縄来て今何日目ですか、これ。今日が4日目。 4日目。お、釣れました？当たりが1回やったぐらいで。じゃあ冬はそうっすね。風が強くてなかなか最来れなかった。近急に寒くなったしね。あ、なるほど。じゃあまた釣れたらまた取りに来るんで。あ、はい。じゃあ自分たちも釣りしてるんでね。ここら辺で。これもうバトルですね、バトル。リスナーとのリスナーとの釣り勝負、ついに勃発。何匹釣れるか、じゃあ勝負しましょう。勝負しましょう。じゃあ後からまた戻ってきます。はい、ありがとうございます。船と堤防の間が結構暑いって言ってたみたいなんで、あそこら辺になんか影とかになってる場所がチヌが結構いるみたいですね。じゃあそこを狙って頑張ってみましょう。チヌって何？暗くても分かってるのかな？暗くても見えてるみたいですよ。そうなんだ。ただ注意点は海面を照らさないことですね。なるほど。どんどん落としていきましょう。なんかこれマグロクさん得意そうじゃん。どんなんですかね。マグロクさんなんか1000人が向いてそうだな。1000人が見て、あ、こういう垂らし系は垂らしていくからね、どんどん無になるからな。マグロクさん、サビキ釣りでサビキ使ってなくて生地だけで釣るっていう、サビキのなんていうんですか、羽みたいな。羽みたいなやつ。生地でしょ。そうそうそう、餌なしで釣るっていう、ね、素晴らしい実力の持ち主ですからね。少しずつなんか上手くなってきてる感じですね。パターンやめてきたぞ。これで急にコッて止まったら、当たりかなっていう。一気に落とすんじゃなくて、ゆっくりゆっくり落としてる。ゆっくり違和感なく。ゆっくり落とすことによって今度当たりも分かりやすいんじゃないですか。そうだね。微調節結構難しいですよね。難しい。ちょっと慣れてきたな。釣れてはいないけど。さっき大きい当たりがあったポイントですね。そうですね。ここで釣れるといいですね。さあ落としていきますよ。ワイらもツヌ釣るほい。来てた。来てたけど取られた今。取られた。あ、来てた来てた。ショック今の。今の鍋ちょっとあれだね。気抜いてたね。抜いてたな。なんで針がかりじゃなかったんだろう。ちょっと気抜いてたな。よし今度は学習していけるな。当たり来た時に飛べないといけないんだな。そうしないと抵抗がないから。逆にスプールを軽く指で押さえながら、完全に飲み込むまでラインを送ってあげるっていうのもあるんですよ。魚が今食ってるとして、軽く押さえながらこう出してあげて、完全に餌飲み込むのを待つんですよ、針ごあ、なるほどね。で、ある程度出された時にヒュンと合わせて、なるほど。さっきそれで釣ったんで、じゃあすぐ引くんじゃなくて、ちょっと飲ますと。なるほどね。最近当たりは多いけど針まで食わないのが多いんですよ。なるほど。厳しいですね。大地が1回バラしたけど、それ以降この S になる。タイと呼ばれる。やったな。はい、分からされてるな、俺なんか。全然もっともっと。30超えてるんだ。35ぐらいですね。おお、いいね。35ぐらいです。すげえ。釣った。素晴らしい。ナイスフィニッシュ。いいね。はい、釣り終了ですね。はい。ということで、はい。リスナーの方。
ハイサイはゼロですね。ハイサイゼロ、はい。リスナー1匹、1匹1一匹匹、おーいいですね。リスナーさんが2匹で、僕らゼロです。ゼロです。残念でしたね。はい。いやー、これちょっと腕の差が出ましたね。出たね。同じ仕掛けで、同じものでね、ポイントで、同じように釣って、これほど差が出ると。もう完全に腕だね。そうですね。ちょっと今からまた修行してね。修行してないとな。でも釣りの腕を上げていこうと思います。でも冬でもね、こんなん釣れるんだね。ね、びっくりしましたね。行けばもう飽きるぐらい釣れます。行ってみたいわ。釣れるときは。そう言ってみたいわ。釣れます釣れます。やばいな。はい、ということで、はい。こちらのチヌ。こちらはなんかいただけるみたいなんで、こちらの。自分たちがちょうだいっていう感じじゃなくて、魚が綺麗だから。はい、そうですね。魚食べないから、しかも取れるぐらい、もう食べ飽きるぐらい取れるみたいなんで、いただける。らしいので、こちらのチヌはこちらの方ちょっとね、いただきたいです。ありがとうございます。ありがとうございます。40ないぐらいですよね、こ美れはね。味しそうですね。 35ぐらい。 35。うわ、俺なんかからしたらね、大物っていう。大物ですね、完全に。はい、ではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。めっちゃ使い込んでますね。おなんか共感持ってるな。俺と同じ匂いがするぞ。ちょっとしかもすごいね、リールも。リールがでもね、古い感じするね。なんか前た時ガリガリギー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 ってなるタイプ。なんか当たりなんだか、はギリしてんだい。かわからない。わからない。あ、なるほどね。わからないです。すごいですね、結構。なかなか好感の持てるリールですね、これ。つぐしと5回もお持ち帰りするような感じです、これ。誤解は持ち帰りません。これは取りましょう、じゃあもう。そうですね。まあ冬ですからね。なんか変なへばりつき方してるな、これ。変なやり方しちゃったんですよ。おなんかね、これ切った方がいいんじゃないこれ。俺切ることをおすすめするんだけど、これは。ごめん、これハサミ忘れたんで。ああ、俺歯で切れるんですよ、これ。やだやだ。すごいっすね。いや、歯で切っていいっすよ、全然。歯で切っていいですよ。歯で切っていいんですか？歯で切りましょう。いいですか？たけしが歯で切るそうです。さあ、いいとこ見せれるか。早っ。早っ。一瞬だったな。どんどん褒めてください。褒めれば木に登りますからね、俺は。褒めれば褒めれば。これはもう錆びるんでね、もうここだけは使えるんで、どうなんだろうね。ここだけ針が錆びる。針が錆びますね。針錆びますよ。錆びますよ、錆びますよ。針もなんか潰れたりするんで、使っていったらそうですねすぐ交換した方がいいですね。針錆びるのは初めて聞きました。錆びますね。これでまあ今はまだ綺麗な方なんで、これ全然錆びますね。ありがとうございます。はい。これはたけしさん、今日なんかすごい好きになりました。ありがとうございます。これで女子のファンもゲットだね。そうですね。女性リスナーの好感度も少しずつ上がっていくかもしれないですね、これね。はい。お願いしましょう。よし。じゃあ頑張ってください。はい。これはもらっていくと私。これはもらっていきます。いや返さないんだ。メルカリ行きですね。返さないんだ。ちっぽけな島国真下を増してく太陽日差しが差した極端的なこの暑さ車内は当然注意点は海面を照らさないことですね。なるほど。はい、どんどん落としていきましょう。なんかこれマゴロクさん得意そうじゃん。どんなんですかね。マゴロクさんなんか1000人が向いてそうだな。1000人が見て、こういう垂らし系は垂らしていくからね、どんどんね。無になるからな。マゴロクさん、サビキ釣りでサビキ使ってなくて、疑似餌だけで釣るっていう、サビキのなんていうんですか、羽みたいな。羽みたいなやつ。疑似餌でしょ。そうそうそう、餌なしで釣るっていう、素晴らしい実力の持ち主ですけどね。少しずつなんか上手くなってきてる感じですね。パターン読めてきたぞ。これで急にコッて止まったら、当たりかなっていう。一気に落とすんじゃなくて、ゆっくりゆっくり落としてゆっくり違和感なく。ゆっくり落とすことによって、また当たりも分かりやすいんじゃないですか。そうだね。もう微調節結構難しいですよね、指難しい。ちょっと慣れてきたな。釣れてはいないけど。さっき大きい当たりがあったポイントですね。そうですね。ここで釣れるといいですね。さあ落としていきますよ。ワイらも釣れる。やばいな。
はい、ということで、はい。こちらのチヌ、こちらはなんかいただけるみたいなんで、こちらの。自分たちがちょうだいっていう感じじゃなくて、魚が綺麗だから、はい、そうですね。魚食べないから、しかも取れるぐらい、もう食べ飽きるぐらい取れるみたいなんで、いただけるらしいので、こちらのチヌはこちらの方ちょっとね、いただきたいです。ありがとうございます。ありがとうございます。40ないぐらいですよね、これは。美味しそうですね。 35ぐらい35 35うわ、俺なんかからしたらね、大物っていう。大物ですね、完全に。はい、ではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。めっちゃ使い込んでますね。お、なんか共感持ってるな。俺と同じ匂いがするぞ。本当だ。しかもすごいね、リールも。リールがでもね、古い感じするね。なんか前やった時、ガリガリ、ギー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 ってなるタイプ。なんか当たりなんだか、はギリしてんだい。かわからない。わからない。あ、なるほどね。わからないです。すごいですね、結構。なかなか好感の持てるリールですね、これ。全然知ってる5回もお持ち帰りするような感じです、これ。誤解は持ち帰りません。これは取りましょう、じゃあもう。そうですね。まあ、冬ですからね。なんか変なへばりつき方してるな、これ。変なやり方しちゃったんですよ。お、なんかね、これなんと、ハイサイリスナーの女性リスナーの方ですね。はじめまして。ね、一人で釣りしに来てるんですよね、なんか旅行に。は餌はそれは何使ってるんですか。磯目。い。染めみたいな、もっと細い5回みたいな餌。 5回。あ、なるほど。死んでます多分。すごいですね、これ一人で来るぐらい好きなんですね、釣りが。好きです。へえ。この時から釣りして。へおー。ー。じゃあハイサイの釣り動画も。もうほぼ全部見てます。マジですか。ありがとうごいざいます。ます。へえ。すごいな。仙台でよく釣りして。あ、仙台でやってうます。ん。沖縄来て今何日目ですか、これ。今日が4日目。 4日目。お、釣れました？当たりが1回やったぐらいあで。じゃあ冬はそうっすよね。風が強くて、なかなか最取れなかった。近急に寒くなったしね。あ、なるほど。じゃあまた釣れたらまた取りに来るんで。あ、はい、じゃあ、マジで頑張ります。自分たちも釣りしてるんでね。ここら辺で。これもうバトルですね、ババトル。トル、リスナーとのリスナーとのバトル。釣り勝負、ついに勃発。何匹釣れるか、じゃあ勝負しましょう。じ勝負しましょうゃあ後からまた戻ってきます。はい、ありがとうございます。船と堤防の間が結構暑いって言ってたみたいなんで、あそこら辺になんか影とかになってる場所がチヌが結構いるみたいですね。うん。じゃあそこを狙って頑張ってみましょう。チヌって何？暗くても分かってるのかな？暗くても見えてるみたいですよ。そうなんだ。ただちょっと曲がってる。おおおお、いいな。これはまさしくタイと呼ばれる。おー、やったね。はい、分からされてるな俺なんか。全然もっともっと30超えてるんだ。30超えてる。5ぐらいですねおー、いいね。 35ぐらいですねすげえ。いった。素晴らしい。ナイスフィッシュ。いいね。はい、釣り終了ですね。はい。ということで、はい。リスナーの方。ハイサイはゼロですね。ハイサイゼロ。はい。リスナー1匹、1匹、1匹。一匹おー、いいですね。リスナーさんが2匹で、僕らゼロです。ゼロです。残念でしたね。はい。いやー、これちょっと腕の差が出ましたね。出たね。同だいじ仕掛けで、ぶ同じものでね。ポイントで、同じように釣って、この差が出ると。もう完全に腕だね。そうですね。ちょっと、今からまた修行してね、修行しないとな。もう釣りの腕を上げていこうと思います。でも冬でもね、こんなん釣れるんだね。ね、びっくりしましたね。行けばもう飽きるぐらい釣れます。行ってみたいわ。釣れるときは。そう言ってみたい。釣る方いい。来てた。来てたけど取られた今。取られた。あ、来てた来てた。ショック今の。今の鍋ちょっとあれだね。気抜いてたね。抜いてたら、なんで針がかりじゃなかったんだろう。ちょっと気抜いてたな。仕込んだら学習していけるな。当たり来た時に止めないといけないんだな。そうしないと抵抗がないから。あ、逆に
スプールを軽く指で押さえながら完全に飲み込むまでラインを送ってあげるっていうのもあるんですよ。魚が今食ってるとして軽く押さえながらこう出してあげて完全に餌飲み込むのを待つんですよ、針あ、なるほどね。で、ちょっとはい、ある程度出された時にピュンと合わせて、あ、なるほど。さっきそれで釣ったんで、はいはああ、じゃあすぐ引くんじゃなくて、いちょっと飲ますと。なるほどね。最近当たりは多いけど針まで食わないのが多いんですよ。あ、なるほど。厳しいですね。タクシーが1回バラしたけど、それ以降来ないですね。